けど、あのスタイルってやっぱ変なんですよね。だからラルフローレンは通らんとあかん道なんですよ。どっちにしてもね、こう肩崩れしないんですよね。だから洗濯とか結構ガンガンいっちゃっても肩崩れにくいっていうところが特徴で、はい、本日はですね、三種の神器ラルフローレンの定番品をご紹介していきたいなと思います。ということで、まず一つ目がポロシャツ、そして次がロンティ、そしてボタンダウンのシャツ、まあ、この3つってラルフローレンといえばこれじゃないですか。で、今後僕今イケオジ製作計画っていうのを立ててて、イケオジになるために自分がねどうやっていこうっていうのをいろいろ考えてるわけなんですよ。ってなった時にこのラルフローレンは絶対通らないといけない道になってくるんですね。で、しかもこれ取り扱いめっちゃ難しいやつあるんですよ。だからそれ知らんとね、普通に洗濯機とかで回したりしたらとんでもないことになるでっていうことなんで、そんなも踏まえながらとか、あと生地の特性なんかも踏まえて、こういうコーデいいですよねみたいな感じで、まあこっちにも今映ってると思うんですけど、まあ、バンバン着ていきたいなと思います。では早速ね、着たいなと思います。まずラルフローレンって言ったら、まあボタンダウンのシャツとか、まあこの辺りは定番のところになってくるんかなと思います。まあホワイトでもいいかなと思ったんですけど、まあちょっと夏っぽく黄色っていうのをチョイスしてみました。一回ね、着用してみたいなと思います。はい、とまず着てみました。まあ、こんな感じですね。僕は一応これクラシックフィットっていうボタンダウンのシャツなんですけど、これの M サイズで着用してます。基本的に全部購入してるの M です。僕普段 L が多いんですけど、やっぱ海外サイズなんで1個下げて L ぐらいがちょうどいい。まあこの視聴者さん、僕の視聴者さんで分かりやすく言ったらアークテリクスみたいな感じかな。アークテリクスも基本1個サイズ下げるじゃないですか。まあ、あんな感じで下げていくのがいいんじゃないかなと思います。でもね、まあこんな感じで、あのボタンダウンのシャツのいいところって、やっぱりこう肩崩れしないんですよね。だから洗濯とか結構ガンガンいっちゃっても肩崩れにくいっていうところが特徴で、まあ、その秘訣の理由としては何でなんかっていうと、このね生地に理由があるんですけど、この生地が平織りっていう生地使ってるので、それのおかげで肩崩れにくいんですよ。で、逆に言うと伸びたりもしないんですけど、まあ、崩れにくいっていうところが良かったりとか、あとね、何年使ったりしてもへたってきにくいんですよね。だからそういうまあ丈夫さっていうのがこの平織りの、まあ、真っ先の特徴になってくるので、まあ、そういうところはいいかなと思うんですけども、まあ、それはそれでまた逆にデメリットもあったりするんで、平織りのね。で、それはどういうところなんかっていうと、これ特に洗濯するときにもちろんガシガシ洗濯してもらって大丈夫です。もう全然問題ない。平織りなんかもうガンガンいっちゃって大丈夫なんですけども、気をつけてほしいなっていうところは、シワができやすいっていうところなんで、まあ一個ね、工夫としては、干す前にパンパンとしてから、これを10回ぐらいしたら、あの生地の繊維が立ってくるので、それでハンガーにかけてあげるとちょっとマシになってくるかなと思います。あのこの中では物によってハンガーかけてあかんやつもありますので、これに関してはハンガーかけて干しても全然大丈夫なんで、それで洗濯していくっていうのはいいかなと思います。まあこれちょっと一応夏スタイルって言ったらショーツでこんな感じなんですけど、もうちょっとバカンススタイルとしては、まあ、これね、白パン履いてサングラスかけてね、これちょっと肌露出しながら、あの過ごすっていうのもね、ちょっとバカンススタイルではいいかなということで、こんなんいかがでしょうか。こういうのを着こなしてこそイケオジに絶対行くじゃないですか。だからラルフローレンは通らんとあかん道なんですよ、どっちにしてもね。なので、まあ、僕は白のシャツってあんま好きじゃないので着ないんですけども、やっぱカラーモンがどっちかって言ったらシャツは好きなんで、カラーモンをね今回チョイスしてみました。白ですね。パンツは別に白じゃなくても何でも、別にこんな黒でも何でも合うんやけど、まあ、もっと言うと次はね、もうこれ完全アメリカンスタイル染まった状態、これリーバイス履いてボタンダウンのシャツ着てインしてる、これもうジョブズスタイルなんですよ。でもこういうスタイルでちょっとまあ街中出かけるって、まあここでやったらハグスか履いた方がいいかもしれないし、まあ、ベルトもちゃんといるけども、そうですね、やっぱ日本やったらこれどうなんだな。これでオープンカーとかめちゃくちゃ渋いですよね、この感じで。まあ、オープンカー乗るようなお金はないですけどもね、いつかそんなことになりたいなっていうことで、こういう感じとか見てるし、あと秋冬とかになってきたら、こういうカバーオール羽織っちゃってね、さっと羽織っちゃえば、これはこれでね、ちょっとイケオジの雰囲気がまた出てくる、ちょっと醸し出せるというかね。あ、なんかちょっと、あの秋口の寂しい時に、この中に黄色のやつやって、ちょっとイケオジの雰囲気出してるじゃないかっていうことになりません？まあ、なので、ラルフローレンのまあボタンダウンシャツって、まあ、秋口ももちろん着れるし、で、夏場とかやったらショーツに合わせて着るっていうのも全然できるので、まあ、この辺りは僕と同じようなカラーが得意な人、まあオータムなんですけどね、パーソナルカラーオータムなんだけど、オータム系の人はもうこの色絶対合うような色味なんで、いかがでしょうかと。通称エロ親父スタイルですね。この黄色のシャツ着てこの感じもエロ親父スタイルなんですけど、ボタンダウンのシャツになってました。まあ、ただ洗濯終わった後ね、シワシワになってる時だけ気をつけてください。では1番ボタンダウンのシャツくんでしたね。で、次2番目っていうのが、やっぱポロシャツいきましょう。ポロシャツは絶対ラルフローレンで出てくるから。ちなみにラルフローレンのなんかブランドっていっぱいあるけど、何が違うんってわからん人多いじゃないですか。いてます？じゃあ僕わからなかったんですよ。で、一応上位ランクがラルフローレンパープルレーベルっていうのが一番上位ランクらしいんですね。で、今回紹介してるのはポロラルフローレン、ポロラルフローレンっていうのが一番中間層らしいんですよ。で、僕たまにロフトマンさんとかこの買い物動画あるんですけど、行ってる時にダウンベスト買ってたでしょ、黄色の。あのダウンベストが WRL って言って、それヴィンテージラインなんですよ。同じラルフローレンでもそういうラインがちょっとありますので、まあ、今回一番オーソドックスな感じです。シャツに関してもこれは1万円か2万円ぐらい、2万円前後ぐらいで買えますし、ポロシャツとかやったらこれ1万5000円ぐらいなのかな。
な。で、同様に M サイズで着用していきます。はい、では次はね、ポロシャツを着てみました。まあ、こんな感じですね。サイズは M なんですけど、まあ、ただこれに関してはコットンなんで、多少縮みが出てくるから、洗うとジャストっていう感じですかね。今着てる分にはちょっと余裕があるんですよ。まあ、丈感とかもそうやし、この辺とかもちょっと余裕があるので、まあ、洗うとギュッて縮んでくるし、アームホールもギュッて縮まってくるので、丈もヒュッて縮むのでね、いいんかなと思います。ただ、このね、ポロシャツに関しては横に縮まないんですよ。だから選択しても横がギュッて縮んでくるってことがないから、例えばお腹周りきついぞと。これ買った段階でお腹パンパンやぞっていう人なんかは、これ以上縮んだらやばいなってなってもご安心ください。基本的にカノコっていうこの生地に関しては横縮みあんまないんですよ。だから逆に言うと、脱ぎ着しづらいんですよ。だからね、この手のポロシャツって、ラコステもそうなんですけど、これカノコっていう編地なんですね。で、このカノコっていうのは何かっていうと、すごい通気性いいんですよ。だから夏のアイテムによく使われてて、まあポロシャツなんかに多いんですけどね。まあその通気性がいい理由が、こう肌にね、こういうボコボコしてついてるから隙間があるんですよ。で、その隙間を風ピューって通っていくっていうところがあって、まあカノコはすごい通気性がいいって言われたりするんですけど、その分横に伸びひんから、脱ぎ着するときに、って言いながらこうやって脱いだりするのあるじゃないですか。あれもカノコならではなんですよ。で、逆にジョンスメドレーとかってカノコじゃないので、あれは横にも伸びるんですね。だからポロシャツ全部が横に伸びないわけじゃなくて、この編地ですね。このよく見るポロシャツならではのこのボコボコした感じ。この時には、あ、これ横に伸びないな。逆に縦は縮んだりするし、伸びたりするから、洗濯の時とかは、あ、これちょっと縦長くない。でも、ジャストできて洗濯で縮んだらなっていう時なんかは、ちょっと大きめ買っとくって。僕やったらほんま多分 S サイズがぴったりなんですけど、ちょっと大きめ買っといて、洗濯でギュッて縮ませるっていうところがね、ジャストになってくるんかなと思います。まあほんまやったらこういう感じですね。ビジネス系やったら、まあこれでピュッていっちゃえば、まあいいんかなということで、ビジネススタイルということで、これちょっと名付けましょうか。うさんくさい不動産営業マンっていうのはね、こんなやつから家とか絶対買ったらダメですよ。家もちょっと借りたいなと思った時に、こんなやつがパソコンやってたりしたら、その窓口には行かず違う真面目そうな人の窓口に行ってもらったらいいんですけど、だからたまにね、このカノコチで長袖の時もあるんですよ。ブランドによってはね、長袖のやつあるんだけど、それって通気性のいい長袖やから、秋冬に着るもんじゃないんですよね。まあ夏とか春とか、もしくは夏の夜とかに着るんやったら、長袖でカノコってめちゃくちゃ良くて、その通気性がいいから、まあちょっと肌寒いから着とくけども、蒸れちゃうから通気性がいいよねっていうところで、まあカノコのそういう良さとか、それぞれの素材とかによってそれを分かってれば大人の選び方ができるじゃないですか。でも何にも分からんと、このシャツはなんかもうよう分からんけど一緒っしょと思って買ったりしたら、洗濯の方法も分からへんし、どっちに縮むかも全く分からへんってなったりしたら、ちょっとそれは今回のテーマのイケオジとは外れちゃうよねと、ダメオジだよねってことになってきますので、イケオジに近づくにはやっぱりある程度素材もちょっとは知っておけば、あ、これこうだよねこうだよねぐらい分かってればね、いいんじゃないかなっていうことが2つ目になってますので、ダメ営業マンのスタイルということが2つ目になってました。で、3つ目っていうのが何かっていうと、ロンティーですね。で、このロンティーなんですけど、これがね、唯一ね、今こうやってかけてるけど、ハンガーにかけたあかんやつなんですよ。洗濯する時とか絶対ハンガーかけたあかんでっていうのがこのロンティーになってます。で、これはね、エロサーファーっていう感じでちょっと組みたいなと思うので、ちょっとエロサーファーでいきますね。はい、それではね、次エロサーファースタイルになってますね。ちょっと海上がりはこんな感じでパッとこうガバッとこのロンティーを着ちゃうみたいな。で、一応このロンティーが普通のロンティーじゃなくて、ワッフルに生地を使われてるんですよ。よく別名サーマルとかも言われたりするんですけど、生地の状態の時はワッフルっていう言い方して、アイテムになったらサーマルっていう言い方するんですけど、これだから一応生地としてはワッフル地なんですね。だからまあどっちも一緒っちゃ一緒ないけども、こんな感じになってます。で、ワッフル地の特徴としては、とにかく吸収性がいいんですよ。ちょっと汗かいたとかしたらしっかり吸ってくれる。で、どういうところに使われるというと、よくタオルとかベッド寝具系とかタオルとかそういうのに使われたり、シーツに使われたりするから、とにかくこれって吸収性が良くて、直で肌に着るのがいいんですよ。だから中にこれインナー着ちゃうと、ワッフル地の良さが生きてないんですよね。なので、こういうのワッフル地を着るときは、何も着ずに着ることによってより着心地がいいし、さらにこう吸収性が、汗を吸収してくれるという良さがあったりするんで、結構万能なんですよね、このワッフル地。ただデメリットもあって、これのデメリットが一番最大のデメリットになってくるんだけども、まあ何なんかっていうと、洗濯するときにね、吸収するっていうあれがあるじゃないですか。水すっごい吸ってくれるんですよ。ハンガーかけると、袖が長い分、袖の重さでビヨーンって肩伸びよるんですよね。で、この肩のところがもう薄薄になってます。もうシースルーかいうぐらいここ見えてくるようになるんですね。だから基本ハンガーに干すっていうのはしないんで、まあ、洗濯表示にはそういう風な表記はしないんですけど、本来はニット同様平置きで干すのが一番いいんですよ。で、特にこれはドラム式洗濯機とかで乾燥までいっちゃうとギュッていくので、まあ、これも気をつけてもらって、おしゃれ着洗いで、まあ、横に置いて、まあ、干すのが一番いいんちゃうかなっていうところで、まあ、これちょっとエロサーファーだけど、エロサーファーの休日っていうバージョンもちょっと組んでみましょうか。はい、とこんな感じです。エロサーファーの休日はね、だいたい薄いジーパン履きがち。だいたいそういうの履いてたら、あいつエロサーファーだなと思っていただけたら結構やし、まあ、だいたいサングラスしてますわ。こういうやつはね、こんなやつには気をつけてほしいなと思いますので、気をつけてほしいし、あと意外とね、ピンクね、夏だけじゃなくても使えるんですよ。それがね、まあ
パンツをちょっと暗めにして、この感じでいくとね、ちょっとカフェとか行けるんですよ。あれ、エロサーファーなんか街中スタイルいけるやんっていうことでね。でさらにこれを着ることによってピンクの面積が一気に減ってくるので、あ、はいはい、これなら私いけるって、奥さんもね、いやちょっとあんたそれ派手やでって、さすがにピンクはもう都市的にやめときって言われんねんけども、あ、確かにこれインナーで着るんやったら、もうその場合は一番上からあえて締めちゃってね、この上2つだけ締めるっていう、これキムタク締めっていうんですけど、勝手にね、歩いてた人はピンクがちらーっと見えるし、まあ、こうやってたら隠れてるしみたいなのが、まあ、ちょっとこれは一つ差し色なりじゃないですか。だからまあこうやって見たらね、もう全然地味な感じないけど、ちらっとこの見える感じが、あれピンクじゃないですか、ちょっと差してるじゃないですかっていう、これ通称キムタク締めって、まあ、僕のチャンネルの人しか多分通じと思います。以上3つがですね、ラルフローレンの、まあ、イケオジの条件、これ定番品をまず使っていこうということで、1つ目ね、ボタンダウンのシャツがありました。これまあさっきも着用しましたけど、まあ、ショーツ履いたりだとか、あとはそれ以外にやった白パン、ちょっと白パンがワイド目やったんで、ほんま細い方がやっぱり大人になればなるほど細身のスタイルの方がかっこよくなるじゃないですか。で若い時は結構ダボっとしてるのがかっこいいんですけど、僕らがそれ似合わんくなってくるので、どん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 細くなってくると思うんですけど、まあ、細身のスタイルでリゾート感ある感じで、カバーオール着てデート行っちゃいましょうみたいな、だいたいそうですね、年齢的には50代で20個ぐらい下の30代の女の子をデートしていくみたいなスタイルで、組ませていただきました。もう勝手な妄想ばっかり言ってますけどね。で次ポロシャツっていうのが、この営業マンに引っかかるなっていうことでやってましたけども、まあ、ポロシャツの下にねショーツ履く人って中にはいらっしゃって、僕も前はしとったんですよ、20歳の時とか20代の時もね。けどあのスタイルってやっぱ変なんですよね。このカジュアルっていうショーツに上がきれいめっていうポロが着てることによって、なんかちぐはぐ感出てきて、もう極めつけはそれになんか革靴履いたりしたらもうわけわからんくなってくるんですよ。だからとにかくポロシャツの時はもう長ズボンでよくないみたいな、その黒パンでもグレーでもデニムでも何でもいいんやけど、長いパンツ行こうよみたいな感じでは最近思ってるので、勝手にそれを僕はイケオジの条件とさせていただきました。で最後ピンクっていうのは、まあエロサーファーとしてもう完全に使っちゃうっていうのもいいんやけど、もういや俺海行かへんしそんな関係ないねんっていう人なんかは、逆にこう街中に落とし込むにはこういう形であえてちょっと見せない、チラ見せっていうスタイルでもいいし、気にならんやったらこうバッて開けちゃってもいいんやけど、キムタク締めが一番僕個人的にはかっこいいかなと思うんですけどね。そういうピンクの使い方もあるよということになってました。まあそれぞれのその特徴、平織りでは平織りの特徴っていうのもあったし、カノコではカノコでの横に伸びひんから脱ぎ着しづらいとかもいうのもあったし、でこのワッフル地に関してはすごい吸収性が良かったり着心地が良かったり、こう寝巻きとかで使ったりするぐらいいいよね。ただ形が崩れやすいからそこだけ気をつけてください。じゃあどうしたらいいの？平置きでこうニットに置くような形で洗濯で乾かしてもらえたらなっていうところが以上とお話になっておりました。僕もラルフローレン今回初めての紹介っていうか、まああんまり今までしなかったと思うんですけど、なんでこんなことしだしたんかっていうと、ちょっと思惑全部言いますね。僕の編集さんから分析のデータが上がってきて、どうやらラルフローレン数字取れるかもしれんぞという話をされてね、よく喋ってもあんまラルフローレンないぞという話をいただいたんで、僕しかもちょうどイケオジを目指してる時やったからちょうどすぐしますということで今回取ったっていうのがそういう経緯でございます。だから皆さんもなんかもうこういうのやってほしいよとか、ああいうの見たいよっていうのがありましたら言っていただけたら、これイケオジじゃんっていうやつはどんどん僕やりたいなと思ってますので、よろしくお願いします。ということで本日はですね、三種の神器ラルフローレンの定番品を紹介してみたいという動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。